新しい技術が生まれるとその分だけ未来が近づいてくる。三強はエンターテインメントの技術でワクワクの未来を作りたい。心が動くものづくり。グッドラック、グッドライフ、三強。キリト食べちゃいけん。ヨネスケが教える究極のオムライス。